上からずっとその感じ。はい。思いっきりはい。体重乗せる感じで。はい。はい。ありがとうございます。ありがとうございました。あ、ミラーが全然合ってない。よし。ありがとうございます。全然違う音が。俺の乗ってる SRX ぐらいあるよ、トルク。本当だいぶ違う。600ぐらいだからつけるよ。もうだってどうせつける。3000からの音がいいね。ああそうあんまり飛ばすバイクじゃないんで。では忠夫さん着きました。どうか。あ、音が違う。もうちょっ
と持っただけでわかるんだけど。このバイクぐらいあるんだよ、あるね。ああ、いいなと思って。いや、音がね、またいいしね。おお。音がする。夜空に輝く星に向かって立ちすくむ花と青く光る花。今の私はどっちなんだろう。言葉を失った。ああ、君